今日はですね、天気がいいんで野外飯に来たんですけど、風が強すぎてね、なかなかお湯が沸いてくんないですね。この風の隙間みたいなのがあるとね、いいんですけどね。ちょうどね、この辺はトンビの巣があるみたいで、すごくトンビが鳴いてます。で、ここに来たばっかりの時にもうね、20羽ぐらい空飛んでたんですよね。なので多分この辺はトンビの巣なんだと思います。僕ね、河原が結構好きなんですけど、なんで好きかっていうと、おそらく相当昔からこの形でずっとここにあるんだろうなっていうのを感じるので、そういう意味ではですね、河原がもしかしたら一番好きかもしれないです。よし、沸きました。これがね、茹で時間4分のママの早茹でパスタ、4分あればできるやつです。もちろんですね、普通のパスタの方が美味しいんですけど、野外ですからね、簡単に済ませちゃいましょう。今回はですね、このチタンコッヘル、チタンポットっていうのかな、それを使ってます。初めて使うんですけど、煮込み料理とかこういったね、パスタとか、おっとっとっと吹きこぼれた。まあ、初めて使うんですが、こういったね、煮込み料理をするにはすごくいいものな気がします。ちょっと量が少ないか、量が少ないな、明らかに。結局持ってきた1人前全部入れちゃいましたが、ところどころですね、ちょっと固いところがあっても、まあそれもオツでいいんじゃないですかね。じゃあこれを茹でてる間に、もう一個のね、コーヒーで、こちらにコーンスープ、コーンスープもね、意外とこのまんま飲んでも美味しいんですけど、まあこれもね、後で温めましょう。一応ね、シングルバナー2個持ってきましたけど、2個いらなかったな。よし、もう OK でしょう。じゃあこれを外して、今度はここに、熱っ、今度はここにコーンスープ、ママ深味ミートソース、これはね、和えるだけでいいらしいので、よいしょ、こういうね、簡単なのがいいですよね。こんな感じ、結構美味しそうですよね。最近はね、レトルトでも十分美味しいですからね。うわ、美味しそう。これはサムネだな。じゃあ早速いただきます。美味しい。このパスタもね、これで十分ですね。美味しい、うん、すごいね。最初火にかかってる時はやっぱりこの本体熱かったんですけど、今はもう全然普通に手で触れる。うわー、落ちた。完食です。美味しかった。さあ、野外飯も終わったんで帰ろうかなと思うんですが、ちょっとね、そうもいかないんですよ。っていうのも、これね、見ていただくと分かると思うんですが、結構ね、綺麗なところです。風強い。で、綺麗なところですごくね、穴場のスポットだなと思います。この動画を見てて、あ、ここいいなと思ってくださる方もいるんじゃないかなと思うんですが、まあ、そういうですね、穴場のスポットなだけに、まあ残念な人もやっぱりいるということで、まあね、YouTube とかで見たりするからこういうことやるんでしょうかね、わかんないですけど、どうなんでしょうね。もともとキャンプ好きで昔からやってた人ってこういうことしないんじゃないかなと思うんですけど、これね、ここだけかと思ったらそうじゃなくて、
こっちにもあるんですよね。ここもね、多分ね、周りを石で囲ったような形跡があるんですよ。なんか金属が落ちてますね。何なんだろう。まあ、こういうところがあったり、あとはね、こっちも同じようにこんなことしてるやつがいると。で、これね、まだあるんですよ。まだあるのを紹介しなくてもいいんですけど、まあ、一応現実としてやった方がいいだろうなと思うんで紹介するんですけど、ここはもう完璧に、うん、やってる感じですよね。石で囲って、中で炭でしょうかね、焚き火なんだろうか。結構ね、この辺は田舎なんで、こういうこととは無縁なんじゃないかなと思ってたんですが、せっかくいい穴場スポットを見つけたと思ってもね、こんな感じだとちょっと悲しいというか、寂しいというか、やるせないというか。これもね、すごい見事に組んであるんですけど、YouTube とか見てると、こういう風にね、なんつうんだろう、直火で、楽しんだりする方ってのはやっぱりいるんですけど、それってちゃんとした直火 OK のキャンプ場だったりとか、そういったところでやられてるんだと思います。まあ、中には OK じゃなくてもやってる人もいるのかもしれないですけど、それはもうルールとしてダメだということなので、まあね、せめてこういうところでやるんだったら最後後片付けしたらどうですかね。前インターネットで見てたら、こういうふうにですね、組んであるじゃないですか。で、組んであるものをそのまんまに残しておいて、次回から他の人がそこでできるようにしましょうみたいなことが書いてあったりもしたんですよ。でも、さっき見ていただいて分かるように、他人が使ったところって基本的に多分誰も使わないと思うんですよ。なんかちょっと気持ち悪いというか。なので、なるべくですね、人の形跡がないところでやるんじゃないかなと僕は思うので、まあ、もしかしたらですね、これを作った人が、次回ここに来た時に同じようにできるようにということで、このまま残してるのかもしれないんですけど、まあね、それはね、片付けましょうよ。まあ、こういうことをするのはやめましょうということで、今回の動画を終わりたいと思います。それでは。